はいはい。ブリーはい、いただきます。ホタテ。熱い。いきます。うん。うまっ。甘っ。うまい。大森さんボイルホタテ。美味しい。甘いっすよ。うまっ。これはうまい。5、6、7、8、9、10個入って500円。10個入って500円、これが。1個50円、これが。うまいよ。めちゃくちゃうまい。これはうまい。もっと買っとったらよかった。これ見てよ、これ。次回からこれやったらもう即買いだよ、これ。さ、これ即買いのやつですよ、これ。美味しいな。これ、山谷へ通り越しましたね。やばすぎ薬局。これはうまい。うまい、うまい。うまい、お母さん。贅沢。これ、いいのこれ、50円で。むちゃくちゃうまいよ、これ。バーサー。はい、太巻きハーフ4つ入ってね。これはブリ入りって、今回は。今の季節。ブリが入ってます。いただきます。美味しい。大葉が効いてますね。見たところ、ブリ、サーモン、カニカマ、卵焼き、きゅうりかな。大葉。この大葉がいい仕事しますね。うまく。この真夜中のね、仕事終わってからのこの時間が至福だよね。うまい。巻き寿司って箸が美味しいよね。何でもはみ出てます。幸せ。まあそう。はい、いなり寿司。これがね、1、2、3、4、5個入ってますね。いただきます。これで250円。250円。これも1個50円ですね。安っ。いただきます。
程よいいなりの甘さ。まっ。いいよいいよ、松本いいよ。これ合うかな。ホタテにいなり。いただきます。小盛りが先使ってから。いいね。うまい。これはおいしいわ。で、一個だけね、このしば漬けが入ってますね。最後の一口。しば漬け合うね。うまっ。今日の牛汁はなんとホタテが入っとったみたいね。失敗したな。早いもんがちゃったな。失敗したな。入ってますな。思った通り、めっちゃ濃厚、やり山濃厚。ホタテがたまらんしかし。これはうまい。これが無料で乗れるなんて。唐揚げ、チキン唐揚げ、大小合わせて8個入ってますね。500円。8個。めちゃくちゃ柔らかい。このままでも美味しい。うまいよ、トムさん。タコー。うまっ。メバチかな。上とサーモン。うまい。うまいよ、母さん。これは片かしかな。姫路片かし。おじさんとも言うわ。姫路ね。おじさんがおじさんを。うまい。ブリ。ワオキツネザル、この脂よ。
だきます。おいしいよこれ。うん、うまいよ、うまい。でこれがホタテかな、貝柱かホタテ。甘い、あ、うまっ。俺の好物ばっかりやこれ。おいしい。これがトロ。うまい。まあさ、おいしいね。ねるねるジェラジェラ、ねるねるジェラジェラ。オクラも入ってるんでね、さらにねるねるジェラジェラ。はい、炙りしめ様かな。うまうまいよ、うまいよ母さん。うまっ。バクバクくる。母さん。はい、大変美味しかったです。ごちそうさまでした。深夜飯で最高。